ます。こんにちは。こんばんは。メロンパンリンです。ちょっと切るか。そうだよ。見ての通り目を切る。というわけで、ティッシュティッシュ。寝起きでくしゃみチャレンジします。いきます。今何回目だ ?4 回目くらいか。逆や。はい、というわけで、寝起きのくしゃみチャレンジでした。じゃあな。